はい、こんばんは。宅建勉強41日目になります。本日は法令上の制限の建築基準法の問題集を解いていきます。勝手なイメージで計算とか問題で出てくるのかなと思ったんですけど、出てこなかったので比較的問題は解けていました。ただまだまだ理解はできていないので、都市計画法と建築基準法は再度戻って勉強していきたいと思います。今回はちゃんと理解するまで教科書問題集繰り返しやっていきたいと思います。
そんな感じで本日はこの辺で終わりにしたいと思います。またねー。